ガスみたい。体に悪そう。それ花火かよ。緑とオレンジが混ざったら何色だ？パパ、緑とオレンジ混ざったら何色？グレー色。黄緑かな。グレーとか茶色とかそんな色だろうな。じゃあこれとこれ混ざるとそんな。服やもうダメだ。いい服や。飛んでくる毒がすごい。ほらほらほら。青くなった。わあ、カラフルになった。ねなあ。じゃ綺麗。赤もある。赤は普通の日だな。青の日だな。あと緑。赤。青よりも緑でしょ。